こんにちは、はるです。今日は皆さんにプレゼントがあります。やったー。私前の動画で9点で買ったシャネルの香り、ハイブランドの香りそっくりなシャンプーがあるよって動画で出したんですけど、その動画を出した後にインスタでね、そのシャンプーを販売している韓国の企業さんから DM が来まして、動画で紹介してくださってありがとうございますっていうことだったんですけど、なんと私の視聴者さんに向けてプレゼント企画をやってくださるということでね、もう今回すごいいっぱい品物をいただきました。視聴者さんにプレゼントするものだけじゃなくて、私のとこにもすごいいっぱい物を送ってくださって、じゃん、これね、私他にも追加で買おうって言ってたんですけど、送ってくれました。ありがとうございます。もうね、どれもめちゃくちゃいい匂いだったし、嬉しいです。ありがとうございます。紹介してよかったって思ってます。というわけでですね、今回はそのプレゼント企画なんですけど、全部で7種類だったかな。ちょっとね、事務所の方にものすごいものがいっぱい届いてるそうなので、そちらを紹介していきます。まずパフュームヘアエッセンス7種類と、あとパフュームハンドクリームギフト、これ今私のとこにもあるんですけど、これハンドクリームのギフトですごい可愛いんだけどね、ちょっと中見てください。7種類入ってます。これシャンプーと同じハイブランド香水とそっくりの香りのハンドクリームです。あとパフュームピュアハンドクリームの7種類ですね。でこれも私に全種類ね送ってくださったんですよ。今私も持ってるんですけど、これはちょっとサラッとした使い心地のハンドクリームで、これも同じハイブランド香水と同じめちゃくちゃいい匂いでした。ちょっとね、匂いどれがいいかとかちょっと動画の後で紹介しますね。あとプレゼント商品はノンウォッシュヘアパック、これ私が動画で紹介した髪の毛シャンプーしてタオルドライした後にするヘアパックです。洗い流さないタイプのヘアパックです。それが7種類とパフュームシャンプー7種類パフュームヘアトリートメント7種類総額約6万円分を送ってくださったので、それを視聴者の皆様にプレゼントしたいと思います。で応募フォームを概要欄に貼っておくので、そちらから応募よろしくお願いします。まだチャンネル登録してないよって方はこれを機にチャンネル登録もして、プレゼントの応募もして、いいねボタンも押して、インスタもフォローしてくれて、 YouTube を盛り上げていけたらなと思います。何が届くかはちょっとランダムになるんですけど、どれが届いてもめちゃくちゃいい香りだし、なんだったらね、このハンドクリームのギフトセットが届いたら一番いいと思うの、私的にね。なんでシャンプーじゃないのと思うじゃん。これそのシャンプーと同じ香りが入ってるから、とりあえずこれで全種類香り嗅いでみて、これめっちゃいい香りって思ったら9点で自分で気に入った香り買うのとかどうですかね。結局のところシャンプーが届こうが、トリートメントが届こうが、ハンドクリームが届こうが、全部嬉しいプレゼントなわけですよ。で私が前回9点で自分で買ったのってシャネルに似てる香りのやつだけだったんですけど、今回はね全部の香り試せるから、私もちょっとお気に入りのもう一つを見つけたいと思います。これはジョー・マローンのイングリッシュペア&フリージアと同じ香りのサンセットフリージアです。私この香水使ってたことあって、実際の香り知ってるからね、ちょっと出してみます。すごい、本当にすごいんだけど、これまんま、すごっ。ちょっともうちょっと塗っちゃおう。おすすめですね。実際に自分が使ってた香水だから再現度が高いっていうのがすごいわかる。サンセットフリージアもいい。続いてウッディ&ムスクです。これはねディプティックのドーンってやつですね。これちょっと私実際嗅いだことないから使ったことなくてわかんないんだけど、どうだろうな。おお、これは結構なんか大人っぽい、男性も使えるし女性も使える爽やかな香りですね。ジェンダーレスな香りですね。続いてこちら、これはねマーク・ジェイコブスのオーロラかな、もう伏せ字の意味ないよね、ローズ&リリーです。これ甘くていい香り、可愛い感じの香りですね。これは名前的にはローズ&リリーだけど、バラって感じじゃなくてピーチの甘い香りと、あとジャスミン&ローズの香りが強くて、ちょっとジャスミンが強いのかもしれない。続いてはこちらブラック&ベリーです。ジョー・マローンのブラックベリー&ベイってやつに似せて作ってあるみたいなんだけど、
まあ、性別関係なくみんな好きな香りって書いてあります。おお、これはね結構重めなベリーな香りですね。ブラックベリーとウッディ&ムスク、この2つはねあのジェンダーレスな香り、男性にもおすすめです。続いてはこちらフルブルームです。ランバンのエクラドゥアンベージュ、ちょっとこの香水も私使ったことないんだけど、どんな香りでしょうか。おお、これは大人っぽくてセクシーな香り、海外の免税店の香水売り場みたいな香りがしますね。海外の女性みたいな可愛い香りじゃない気がします。これはベースがアンバー&ウッド、ちょっとねウッディが入ってるから大人っぽい雰囲気なのかな。大人って感じの女性におすすめですね、フルーブルーム。続いてこちらジョーズバームです。これはねビクトリアシークレットのラブスペルかな。私これのボディスプレーかなんかハワイ行った時に買ったことがあって、めちゃめちゃ好きな香りなんですよ実は。それが再現してあるのかなってちょっと。すっごいいい香り、待ってこれ私1位かもしれない。え、待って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 、そのままじゃん。正直前回買ったシャネルの香りも好きだしいい香りだけど、たった今ジョーズバームに1位が変わりました。この甘い香り大好きなんだよね。これの香りのシャンプー買います。私送ってくださらなくても買います。というわけでジョーズバームが私の1位です。で最後が私が前回買ったこちらのシャネルの香りと同じアーバンローズですね。これもねすごいよね。これもうどの香りにしようか、シャンプーとか持ってたら迷っちゃう。もう毎日違う香り使ってもいいかも、香水使い分けるみたいにね、一日一日香りで気分を変えてみるとかね。はい、というわけで今回はねもうシャンプーとかもいろいろ、ハンドクリームとかヘアトリートメントとかねいろいろ送ってくださったわけなんですけど、こちらも皆さんに試していただきたいなと思います。よかったらねプレゼント企画皆さんにチャンスがあるのでぜひ応募していただけたらなと思います。応募ぜひよろしくお願いします。応募期間も決まってるのでそれに間に合うようにぜひ応募してください。もう今すぐ今チャンネル登録して今応募してください。というわけで今日も最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ、応募してね。